暗い中、髪がもじゃもじゃしてますので。はいはい。とりあえずこの試合はモジャトップと VS、失礼しました。ブラッドピットという、食べますね。はい。モデリングイン。青コーナー162センチ、90キロ、モジャコング。国産モジャ毛和牛、モジャコング。見覚えのないですけど。センターのお客様、声出していきましょう。はい、結局入場してきた。リングイン。そうだ、170センチ、70キロ、フラット。さあ、というわけでこの試合、セミファイナル、フラットピット VS モジャソングということでですね、今日の顔つきは2人とも違いますよ。さあ、始まりました。本日はセミファイナル。青コーナー、モジャコングを出す赤コーナー、原田です。さあ、この試合ですね、はい、お互いタッグでは誰か相手とタッグを組んでの対決はあったんですけども、シングルの対決というのは、初めてですね。はい。じゃあこのベテランの赤コーナーのラストピートと、まだ学生のノリの乗った油の乗ったモジャコングということで、かなり見どころのある一戦じゃないかと僕は思ってるんですけども、そうですね、この2人は現役時代はね、絡みはなかったんですよ。ブラッド・ピットが、卒業するにあたってモジャコングが入ってきたと。そうですね、入れ替わりでちょうど入ってきた感じですね。そうです。やっぱり体重はですね、モジャの方があるので、こういうふうに肉眼でやると、ちょっとブラッド・ピットは不利になっていただきますと。負けん気が強いですからね、ブラッド・ピット。さあ、一発で乗ってきた。説得力ありますね。ありますね。やっぱね、1年生の頃と比べて体重もそれなりに太ってきたっていう言い方あるんですかね。ちょっと失礼ですね。ちょっと失礼でした。申し訳ない。ということで、今日ですね、試合前にちょっと話したときに、体重は増えたけど、今日は体が軽い。かなり今日コンディションがいいんじゃないかなと思ってますけど。と。調子が良さそうです、モジャコング。上げていって、これですね、細かい技はモジャコングは得意としているわけですけども。そうですね、大きな体で小さい技術を持っているという、この細かな技術が一番彼の強みじゃないでしょうかね。パワーもありますしね、そういうところに関してはかなりやる。今、ブラッド・ピットが締め上げています。このブラッド・ピットなんですけども、言っていいのかな、今社会人として先生をしているということで、先生ですか？小学校の先生をしているということで、こういう先生がですね、担任だと結構嬉しいんじゃないですか？やっぱり人気があるみたいですね。PTA からはどう思われてるのかはちょっと分かりませんけども、さあ
やっぱり自分より体重が多い相手の時ですね、足を下げていけば相手のバランスとかも崩れて自分を持ち上げられにくくなりますからね。そうですね、こういうところで相手のダメージを削っていく、こういう戦法もね、なかなかいいんじゃないでしょうかね。さあ、おっと、これはさあ、僕は足を固めていけモテコム選手が足が短いので、こういう足の関節技をかけるのも、これで結構苦労なんですよね。足が短くて体が分厚くて、やっぱりちょっと肉厚なところが難しいですよね、ここが。さあ、フロントでクロックの形で。まあ、ここで締め上げていくというところで、さあ、ここで耐えてくるんでしょうかね。これ回してって、一点集中だ。ワンで返していった。やっぱ現役ですからね、こういうところはもう、2人だという面では、モーターコング、フラットベッドリー、あるんじゃないかなと。そうですね、学校行ってる反面で、休時間が多いのでね、やっぱり筋トレにはやっぱね、向いてるんじゃないでしょうかね。これタイムじゃないですか。教師がそのところでいいでしょうか。PTA 痛いぞ。おーっと悪い目で持ち上げてましたね。体重が乗ってこない。一発のこのリングの沈み方が。もう5分ですよね。早いですね。もう5分でまた締め上げていく。無限地獄です。足も腕も決められてますからね。逃げれない。これなんだ。パワー。エルボー入った。スライディングエルボーにしたのか、ただかけてエルボーになったのか、どっちかわからないんですけど。そんなモジャコング選手なんですけど、今、今年でもう卒業生になるんでしょうかね。実際彼は何年生なんですか。僕もよくわからないんですけど、2年生か3年生を2回ぐらい経験してるっていう話は聞きましたけど。僕はですね、この彼とはどうしたんですけども、気づいたら隣にいなくなってたんですよね。どこに行っちゃったんでしょうかね。何回入門してるのかっていうのが、僕には分かってないです。多分自分では分かっていないと思います。ヒールのやるような動きを確かにまだまだそんな現役には負けないぞという気持ちがね、もうめちゃくちゃ伝わってきますよ。一気にもうですね、フラットベイトがペースを持っていったという、やはり OB なので、一番弱くなったんじゃないでしょうか。今、喉元じゃなかったですかね。学校の先生が、言ってはいけないことを平気で言っちゃう。ちょっと保護者に見られたらまずいね。ちょっとどうしましょうかね。さあ、かなりモジャコングブロッキー状態ですけど、頑張って返してほしい。返すすべがね、実際に
興奮の時間が前に来まいりました。ピッチャーはいや、今のミッションが長かったですね。長くて綺麗でしたよ。モジャコング選手ですね、こういう体型ですけど、かなり体がですね、柔らかいという。体やばいでしょうかね。はい、スイッチもきれいに決めてですね。全体重上げてきましたよ。さあ、自分の上に持っていけ、モジャコング。もう一回コーナーに振って、さあ、バックルもここでも決めていきますよ。自分の体重が背中に1点ですね、当たるので。かなりこれ、モジャコング選手、ダメージ食らうかと思いますよ。彼がね、心が折れないかどうか心配なんですよ。というものね、ここから今時間10分ですかね。まあもうすぐ10分近く経つということで、ここからどちらかね、気持ちが大事になると思うんです。なるほど。最後は負けない気持ちだと思ってるんでね。勝ちというよりも、この相手に負けたくないという気持ちの方がですね、そうですね、大事になってくるでしょう。さあ、最初は追っていきましょう。試合時間10分経過、10分経過。ここでモジャコング笑いましたよ。やってますよ、モジャコング。さあ、もう一度掲げた。担ぎ上げてろ。ここで絶まで出してきました。まだまだ畳みかける。押し上げて。これは新技モジャフローボールは今のモジャコングのスイッチが作られました。狙ってますね、あれを。あれを狙ってますね。これを食らうとフラットベッド回すんじゃないか。これで決まってきたんでしょうか。さあ、幻のスリーカウント。ここで足がモジャコング怒ってますよ。こんなモジャコング僕は見たことないんですけどね。さあ、どちらも引かない。どちらも引かない。レッドバット。2人とも思いの先がね、十分詰まってますよ。ここで負けたくないという気持ち、こちらからもね、すごくね、伝わってきますけど。さあ、残りですね。もう一度。今、鋭角に移動しやすいに当たってましたけどね。上から突き刺すような、ドロップキックでしたね。さあ。ここで決めに行くのか、ラストベット狙ってますね。ここで切断に持っていけるか。切断持ち上げた。いくか。できるんだ。さあ
れがね、1年生の頃、デビュー戦で負けた時、こんなことはなかった。はい、してきました。1年の頃彼負けてね、大体ことがありましたよ。10分経過、10分は得意すぎだ。ここでまた僕、OB さんのランクに8勝でございます。さあ、ここで勝った大阪岡部、これからの学校人生に大きなターニングポイントとなったんじゃないでしょうかね。なんでしょうね、これから。さあ、もっともっと大きくなって、この点レベルで学校を引っ張っていってほしいです、大阪岡部。さあ、もしものような100メートルに大きな拍手をお願いします。さあ、激しい戦いでございました。セミファイナル、モジャコング対ブラックスクの一だったんですけども、なんとかカットのモジャコングということで、ここはですね、学生の最上級生というところの意地を見せたような形だったんですけれども、一進一退の攻防ではございました。ただですね、ここから1試合目から4試合目まで終わってですね、非常に激しい戦いが繰り広げられましたので、ちょっとリングでの時間をいただければと思います。そして、学生を引っ張っていってほしいです、本田コンペ。さあ、もしくは負けましたフラテミタに大きな拍手をお願いします。